うまっ。あー、しみる苦みがマジうめえわ。半端ねえな。お、うまっ。うわー、うめえ。うめえ。塩だね。うん。超うまい。いやー、王道ですよ。あー、しみるぜ。うまいぜ。なんじゃこりゃ。うわ、めっちゃこれうまそう。つまみすぎ。うわー、うまっ。いやー、マジで今日も最高に楽しいな。まだ5時だけどな。あー、ね。はい、どうもおはようございます。時刻朝の5時ですね。ちょっと寝すぎました。体が痛い。で、今日はいつも通りピラフにカレー食べていきたいと思います。結構時間がかかるので、この間にちょっと片付けしながら今日もやっていきたいと思います。はい、いつものリゾットですね。これがうまいんですよ。カレーリゾット。うん。いつも通り美味しい。そうか、ここか。巻かなきゃいけないのが。とりあえずここを一回やるか。ああ、ここ反応ないのか。
げこれは結構大変だな。早速行き詰まっちゃった。これ荷物持ってきて差詰めちゃった方が楽だったかな。もう一回戻るのがしんどいな。結構巻かなきゃいけないのか。てかもう巻いてるけど。まあ、とりあえずあそこだけ降りてみっか、一回。ちょっと危なそうだけど行ってみましょう。下りだけ気をつければね、帰りは登ってこれそうだろうからな。よし。ごめん。ああ、ごめんね。まさかのめっちゃ可愛い罠っすね。はい、ごめんね。ちょっと失礼します。あ、綺麗な魚ですね。はい、ごめんね。ありがとう。いやー、今日も高巻がしんどいですわ。帰りまでに体力温存しとかないとな。いやー、もう毎度毎度冒険ですわ。いてててて。なんとか高巻してきました。この下に結構連絡帯になってて、なかなか直投できないので、かなり大きく巻いてきました。こっから先がね、パラダイスになってたらね、すげえ嬉しいんですけどね。まあちょっとずつやって、で、時間がもう限られてるので、あと、こう1時間しかできないですね。したらもう戻って帰る準備をしたいと思います。なのでテンポよくできるところだけやっていきましょう。よし。ごめん。すまん。高巻きしてきて、いい魚ですね。はい、ごめんね。ありがとう。よし。はい、ありがとう。はい、同じポイントですね。すげえいいわな。これ小さいけど、めちゃめちゃいいっすね。ごめんね。すまん。すまんすまんすまん。ちょっとだけ見せてくれ。すごい。わかるかな。めっちゃ黒くて、いい罠ですね。はい、ありがとうね。バイバイ。うわー、すげえ滝だな。まあ、ここも普通に負けちゃうんでしょうけど、ちょっと時間が押してるので、非常に残念ですが、ここで今日は終わりにしようと思います。最後ここの滝下だけやって、それで帰ろうと思います。釣れるかな。よし。
走る。ありがとう。おお。はい、最後ですね。すげえ綺麗なイワナですね。美人さん釣れました。泣き出すかな？ 100 はギリなさそう。でもめちゃめちゃいいイワナですね。いや、ほんと、最後ありがとう。ごめんね。すみません。こんな感じですね。めっちゃいいイワナだ。ごめんね。ありがとう。この滝の上っていうのは、また今度、いつ来るかわかんないですけど、その時の楽しみにして、今日はこれで天場まで戻って帰りたいと思います。うわ、すごいな。落ち葉の。何これ。気持ちよさそう。ハイジみたいだね。やば。めっちゃコンディションのいい尺ですね。これ完全にもう尺超えてる感じですね。お腹がすごくて、ごめんね、ちょっと来て、もうコンディションが、この色ですよ。おー、やばい。すっごいな、こいつ。30、いつだろうね。4号ぐらいあんのかな。めっちゃいいイワナだ。もう最高にかっこいいイワナですね。はい、ごめんね。どうもありがとう。ずっといね、持てないわ。そのまま行こう。はい。ありがとう。はい、天場に戻ってきました。後片付けも終わって、あとは帰るだけなんですが、ちょっと時間もあるので、少しだけ竿を出しながら帰りたいと思います。忘れ物もなし、飲みもなし、焚き火の始末も OK。ということで、帰りたいと思います。はい、カメラ止まってたんですけど、すごい綺麗な、いいイワナですね。下流域の方がなんか、イワナの色がいい気がするな。はい、いいイワナですね。最高だわ。ごめんね。